はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターフォースポケットやっていきたいと思います。ですね、プレゼントで、まずはデイリーガチャやりましょう。そっとじ、そっとじ。ですね、緑の牧場を復刻ガチャがで20もらいました。あ、でもなんかいろいろ溜まってるな。この緑の牧場を復刻ガチャですね、これが4回引けるんでやってみましょう。まず1回目。お、なんか来るぞ。あー、惜しい。さあ、3回目ですね。あれ？おっと、アマゴワツクチンだ。SSP だ。SSP。これ、配合には使えないんですが、調教の手助けには使えるというアイテムですね。アイテムというか、まあ、種馬ですね。はい、モノポライザーということで、いわばベアナックルとともに、そうか、ニトーニックスは SSR なんで配合ができるんだ。アマゴワクチンを、アマゴワクチンって確か菊花賞を取った苦労した馬じゃなかったっけ。長距離適性が高いですね。やっぱり菊花賞を取ってるだけにあって。G1 2勝。スタミナ上げることができたりするのかな？はい。というわけで本題に行きましょう。型のハービー、前回ですね、凱旋門賞に1チャレンジしましたが、残念ながら2着に終わりました。そこであと23周ということもあり、今回は、お、生産してくれました、ありがとうございます。今11月を一周ですから、秋の G1 にはことかかないですね。はい。馬体重がちょっと消費が大きくなったんで、
そして、調子回復させないといけないんですが、さてと、11月の最初はマイルですね。まあ、マイルは短いんで、ジャパンカップか香港ウィークかですよね。まあ、ジャパンカップかな。調子が良ければジャパンカップに出して、調子が良くなければ調子を立て直したいと思います。おっと？何が出てくるんだ？482キロか。間違えた。4キロ増やさないといけないが、こっちですね。ジャパンカップ行きたいと思います。湘南パンドララストインパクトラブリーデー。あんまり大したメンバーじゃないのかな。あー、ゴールドシップに乗ってやがる。竹豊に任せましょう。馬体重はもう、これ以上増えないのかな。天川口は変幻自在の客室を持つとありますね。1.2 倍、ダントツですね。圧倒的。湘南パンドア、ラブリーデー、ミッキークイーン、ゴールドシップが、丸がついてるんで、まあ、警戒するべき馬ってことなんでしょうか。そうですね。今度こそ勝って、引退のロードへ行きたいと思います。もうそろそろ残り週考えると SWBC 狙っていかないといけないですからね。残り3戦かな。これを除いて残り3戦ぐらいだと思いますね。走れるのが。さあ、肩のハービン、あとラブリーデーが先頭に立って、カレミノティックが2番手ですね。縦長の展開です。一つターゲット。ゴルシですか。向こう流し。1分1秒3。そんなに縦長にしては速くないよな。さあ、うちをついて仕掛けに上がっていく。ラブリーデーもしぶといはずだ。ゴルシがもう来てるぞ。ゴルシの勢いがいいが、さあ2枚越し。ゴルシが伸びなくなった。チャンス。あとはジャングルクルーズですね。でも
これは引き離す、逆に突き放しました。いやー、二の足を使ってさらに伸びましたね。スピードが違うのか。いやー、ここ2走勝てない競馬でしたが、ここで、勝つことができました。さすがにこれは痩せすぎですよね。さすがに単純な体重増加したくない。これで放牧ですね。さあ、馬風石5ついただきました。はい、というわけで、ジャパンカップを武豊鞍上で1着を無事取ることができました。最近横山典弘で好成績上げられてないからな、ちょっとそれ気になる要素ですね。残り17周、まあ3戦ぐらいだと思いますが、2戦かもしれないですね。次はWBC に挑戦して、それで勝てれば SWBC に、まあ勝てなくてもかな、 SWBC に挑戦します。これ両方勝てば、獲得賞金が2万枚を突破できます。ぜひとも2連勝で有終の美を飾りたいと思います。はい、ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこう、ではチャンネル登録者数を増やしたいと考えております。まだ登録されていらっしゃらない方、ぜひ、タイトル欄の右にあるチャンネル登録ボタンを押して登録のご協力よろしくお願いいたします。また高評価、コメント、 SNS の拡散も歓迎しております。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載しております。よろしければ見てください。またこの動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト、画面に出てまいります。お時間がありましたらそちらもアクセスしていただければ嬉しく思います。あなたのチャンネルをお持ちでしたらですね、プレイリストの方、プレイリスト動画一覧のプラスのボタンで登録ができますので、そちらもよろしければお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。